ちは、ゆのです。今回は、じゃじゃん、こちら、みんな大好き赤い彗星シャア専用ザクの方を作っていきたいと思います。なんだかんだシャアの機体は作るの初めてでございます。ちょっとね、ガンダムたちとは違ったフォルムなんで勝手がいつもと違うかもしれませんが、頑張って作っていきたいと思います。それでは早速行ってみましょう。どうぞ。さて、早速作っていきましょう。まずはパーツ部位を仕分けるための目印を書いていきます。今回は48分の1スケールの時と同じく、工程ごとの丁寧な映像と定点カメラでのタイムラプスを混ぜてお送りしていきます。絵が変わる方が見てて楽しいと思うんですよね。これからガンプラ動画は全てこうしていこうと思うのですが、こういうところが見たいとか、こういう映像が欲しいとかあれば教えていただけると嬉しいです。さて、まずはランナーからパーツを切り離していきましょう。パーツギリギリではなく、少し離れたところにニッパーを入れます。さて、続いてはパーツに残ったランナーの端を切り取ります。ニッパーを持ち替えて、ここは丁寧に。前回作ったのが48分の1スケールというめちゃめちゃでかいものだったので、全てのパーツになんだか小さいなと感じます。制作全体も何か物足りないような気さえしましたね。ナルトは怖いものです。そしてランナーを切り離した後はヤスリをかけていきましょう。金属ヤスリで平らにしていきます。個人的にはマスターグレードのサイズ感が手応えもありつつ、時間がかかりすぎなくてちょうどいい気がしてます。皆さんはどのサイズがお気に入りでしょうか？でもやっぱり眺める分には等身大が一番のド迫力でかっこいいですよね。ガンプラを作る時に内側の見えないパーツや見えない部分にはヤスリをかけない方もいると思いますが、私はなんだか気になってしまうので、金属ヤスリまでは全てのゲート跡にかけることにしています。なのでランナーからパーツを切り離し、際まで切り落として金属ヤスリをかける。この作業を1セットとして全パーツに繰り返します。今回こうしてシャア専用ザクを作ったんですけど、ザクってこうなってたんだって思ったことが2つほどあって、1つは色なんですけど、赤い彗星っていうぐらいだからもっと鮮やかな真っ赤のイメージがあったんですよね。鮮やかというか、その胴体部分みたいな濃い赤色がメインの色だと思ってたというか、箱を開けてみたら意外と朱色みたいな色味でびっくりしました。ガンダムと違ってザクはこうより重たそうというか重量級っぽい見た目をしているので、塗りの時はそのイメージに寄せて作れたらいいなぁなんて考えていたりします。そしてもう一つは腕のディテールですね。単純に、あ、左右非対称だったんだってことなんですけど、トゲトゲの肩のイメージだったんですけど片方だけだったんですね。いつも腕とか足とかみたいな左右対称の部分は同時に作っていましたが、全く同じ作業を繰り返すのってあんまり好きではなくて、ちょっとでも違いがある方が楽しいなぁと今回感じました。他にも左右非対称なガンプラって結構あるんですかね？あなたのおすすめの左右非対称ガンプラあればぜひ教えていただけると嬉しいです。さて、全てのパーツに金属ヤスリまでかけ終わりました。ここまで作業時間は約2時間ほど。次はさらに細かいヤスリで表面を滑らかにしていきましょう。まずは600番の粗めのヤスリから、次いで800番、1000番とヤスリをかけていきます。このヤスリがけは見える部分のゲート跡にのみ行っています。説明書を見ながら見える部分と見えない部分を判断していく。初めて作るザク系ということもあり、普段より少し時間がかかりましたね。でも慣れてきたのもあって、この作業も約2時間ほど。
もっとたくさんの機体を作ってガンプラ製作に慣れていけば、ここの工程はもっと早くなるのかなと思っています。説明書を見なくても構造が予想できるぐらいスムーズに作れるようになりたいものです。この前お台場のガンダムベースで神々のねビルダーさんたちが作ったガンプラたちを見て、かなり創作意欲が刺激されてます。まあシンプルに作りをうまくするというのももちろんなのですが、周りのオブジェとか面白い創作とかもやってみたいですね。いやしかし一体どれだけ作ったらあの領域に至れるのかは分かりませんが、技術的にももっともっと上手くなっていきたいです。そのためにもこれからもいろんなガンプラを作って、とにかく挑戦あるのみですね。ステップアップのためにも今回のこのシャア専用ザクはオーソドックスな塗装ではなく、ちょっと、まあ、汚れ塗装とか変わった塗装をしようかなと考えています。どんな塗装がいいか、どんな塗装をしみたいか、またですね、どんな塗装をすると思うかの予想もですね、皆さんよかったら、コメントやツイッターなどで、していただけると嬉しいです。お待ちしてます。さてヤスリがけが全て終わったところで、いよいよ組み立てに入ります。個人的にはこの工程が一番好きだったりします。パーツ同士をはめ合わせるときにパチンと気持ちのいい音が鳴る、この瞬間がたまりません。また関節の駆動の仕方にも毎回感動しますね。あーこここんな風に動くようになってるんだ、ここ動くんだって、このやっぱりハイグレードの小さいサイズですら工夫がいろいろ見られて面白いですよね。また今回のこのシャア専用ザクには柔らかいゴムのような素材でできたパーツがいくつかありました。この頭の部分とか、あとは足の横の部分にあるパーツですね。柔らかいパーツを曲げて組み立てるのは今までにない感覚でとても面白かったです。この異素材の部分の塗装は果たしていつも通りの塗装をしていいのでしょうか。なんかうまく曲がらなくなったりしたら悲しいですね。有識者の方いらっしゃいましたら、よければ教えていただけると嬉しいです。それでは間もなくシャア専用ザクの方が完成いたします。完成した映像の方もぜひご覧ください。はい、というわけでシャア専用ザクの完成でございます。いや、なかなかいい感じにできたんじゃないでしょうか。今回ね、初めてザク系作りましたが、これはこれで楽しいですね。他にもおすすめあったらぜひ教えてください。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。